業務用エアコン室外機搬入。エアコン室外機の重さは約70キロ。この狭い急な階段をどうやって上に上げたらいいんだ。おじさんひらめいちゃった。階段用台車があればいけるんじゃね。思い立ったら即行動。すぐ台車を借りてきました。いいね、その行動力。この黄色い台車で階段を登れるっていうのか。そんなバカなことあるかよ。でもキャタピラついてるな。そうそう、このキャタピラが階段をぐいぐい登ってくんだお。さあ、そしてこの室外機を2人で頑張って上げていきたいと思います。上げていきたいと思いますってお前、もしひっくり返っちまったらどうすんだよ。そんな70キロもある室外機どうやって。お、行くね。ぐいぐいキャタピラで登ってくね。この忙しい時期になるとよ、人手が全然確保できねえからって頭悩まし散らかしてたからよ。これでなんとかなるな。一人でできた。